サブロー、思考の木を育てろ。大丈夫、俺がついてる。なんだこの体の痛み。意識を失ってたのか。ここはどこだ。くそ、いや焦るな、落ち着いて思い出せ。おいおい、これは何かの冗談か。何も思い出せないぞ。こんなわけのわからない状況で記憶まで失っちまったのか。どうしてこんなことになってる。ポケットから何か落ちたのか。慶神宮寺、これは思考の木を育てる。あの声、俺は覚えている。意識を集中させろ。辿るんだ、記憶の断片を。参ったな。どうしたの？さてさて、どうしたもんかな。亡くなったって、泥棒？ん？ああ、なるほどね。なんでそんなにのんきなの？嫌なこった。なんだって。もう一度聞くぞ。観察してね。やってみるよ。そうこなくちゃ。なんだかわかるか。果実？何の話？聞かせてくれ。果実ね。太陽かな。まあ確かに。他にも他の要素も必要だ。何が考えられる？水？そうだよ。で、どうする？木にかける。いいぞ、正解だ。俺は真実を得るために。ああ、悪かった。
だから。なるほどね。それと観察と会話だな。サブローはどうだろう。だったら何？それはな、知りたい。そうだね。いいね。知ってるかってことかな。それはな、そしてだな、こんなこと、つまりだ、俺にはな。難しいね。そう難しく考えるな。例えばだな、場合によっては、そしてだ、例えばだ、なんでこんな感じ？さすがだな。注意しないとな。そしてだ、あれだね。そうなの？それはな、ここで注意だ。まあ難しいが、他にも、そしてチャンスがあればつくとも、ここもどうだ。わかった。ありがとう。それじゃ、思考の木を育てろ。開けたり閉めたり、当たり前だよな。窓だよな。観察と。いっぱい。そうだよな。出入りするだよな。ドアはドア、途中じいちゃんは。そうだろうね。
そうなんだ。父さんは、つまりさ、なんでだろう。話してやってもいいが、いいか。誰にも？そうだ。まあ、どう？そうだな。知ってるか？どうだ？習ったような。でな、呆れたもんだ。だからな。そしてだ、わかってはいたが、そんで、そしてだ、こんなことも。そして、最後は、この町は、居心地いいしな。そしてだ。わかる気がするよ。そうか。じゃあ頼むぜ。なんだか満足そう。なんか楽しそうだ。からかわれてるのかな。そんなはずはない。じいちゃんは？もう一度お願い。いいだろ。話し上手な人ってのは。それって…そう難しく場合によっては…それでだ。つまりだ。例えばだな。ここでスタート。さすがだな、サブロー。相手に合わせただな。どうして？そうだな。ですよね。どうだ？確かに。だろう。でもまあ、部屋を見渡すといい。周りを？そうだ、いいから。そしてだ、それはな、ほら、深呼吸して。そうか。じいちゃんは
どんな時でも誰にでも優しい。日本にいてくれた。そうなればいいのにな。いいかな。常識は観察して情報を集めるんだ。ほら。よし。ところにもすごい泥棒だな。そんなことでき聞いてみるか。仕事の書類何が書いてあるかさっぱり。すごい書類の数。ここも探したのかな。同じに見えるな。そうだな。そうだろうね。なんで？
じいちゃんさ。はて、どこだったかな。変じゃない。変じゃない？どこ？うっかりしすぎじゃない？そんな。どうしてさ。そうだな。そっか、これはなさそうだな。ないな、一度もない。ないのか。とりあえず置いといて。俺も見たしな。間違いないはず。気づいたようだな。じいちゃん。聞いてみるとしよう。ではまず。
ここって難しいと思う。でも登ったんだ。そうだね。だからさ、まあだとしても、じいちゃんはさ、そうだな、だったよね、だと思うんだ。そうだな。つまりさ、そうだな、俺もそう思う。よくやった。では電話はやめておこう。で、どう？お宝か。すでに気づいているんだろ、新たな真実の果実。新たな真実はすぐそこだ。新たな真実か。そういえばじいちゃんが何も教えてくれなかったな。はぐらかされちゃうしな。聞いてみようかな。何をするときに必要なの？参ったな。だが
それはな。タバコを吸うとき。よし。よく考えてみろ。どう思う？じいちゃんのお宝は？ライターだ。なぜか？じいちゃんが。だから。やっぱり合格だよ。お前に譲る。やった。え、待ってよ、まさか。そのとおり。ちょっと。悪かったよ。想像以上だ。じいちゃんの方が。どっちも大切なものだから。そっか。それに論より証な。違う。なんだよ。そう怒るなよ。からのプレゼントだ。中身は大人になってからな。なんだよ。もうなんかありがとう。誕生日覚えててくれて。でも望むところだ。これからは最大のライバルだな。うん。けど忘れんな。当たり前でしょ。ありがとうよ。それで。え、何？いや、なんでも長生きしなきゃってな。そうだよ。そうだな。うん。騙すために片付けるの大変だね。どこが？だって演出？いや、だからさ。おい、失礼だぞ。どこがぐちゃぐちゃ風だ。サブロああ。だよな。落ち着かないとダメだって。